どうも、こんちゃでございます。こんちゃでございます。なんか、フライパンの上にごちゃごちゃ乗ってんだけど、これから使う食材忘れないようにですね、ここに乗せてるだけです。3割引きのキャベツとかね、もやしとかあります。あ、これはちなみに以前ですね、山のように買ったウインナーですが、ふちゃふちゃ食ってるうちにここまで減りましたってこと。まあいいや、今回このウインナーは使わない。それで今日何やるかっていうとですね、この半額の、いわゆる調理なんとかってやつですよ。日本ハムが出している、この半額のですね、これ全部半額なんですけど、食材、この半額の食材を使ってですね、そろそろなんか食わないとまた思いっきり賞味期限がもう切れてるので、やばいぞって、あ、まだ切れてない大丈夫っていうことなんですけど、麻婆茄子の素っていうのも買ってきたんですけど、これは今回は使わない。で、以前まとめて買ってきたこのホイコーローの元ありますよね。これがまだですね、2つ残ってるんですよ。うん。こんな感じで。だから、これを使って何やるかって、これ塩ラーメンありますよね。塩ラーメン。この塩ラーメンを、ですね、このインスタントラーメンを麻婆茄子で入るとどうなるかっていうですね、ジャージャー麺多分なるんじゃないかっていう僕の推察。というわけでですね、インスタントラーメンと、このホイコーローの素を使ってジャージャー麺を作るってことで今回やってみたいと思いますね。麻婆茄子の素であえてやらないところが、これがですね、すごいだろ何がすごいんだかわかんない。じゃあね、早速ね、野菜をまずね、僕は健康に火を使うので野菜を使いたいと思いますが、この野菜がですね、もやし半額なんで買ってきたらですね、これ使うの忘れてて、大丈夫これ。あ、大丈夫ですね。もやしってちょっと足が速いんでね、気をつけないといけないんで。うん、あ、大丈夫ですね。食えますね。大丈夫ですね。うん、大丈夫ですね。じゃあこのもやしをまず炒めて、うん、もやしは炒めます。これ切っていい。で、次。あと、キャベツですね。キャベツ。半額の、30% 引きで買ったキャベツですが、すみません、半額じゃなくて申し訳ない。このキャベツもですね、入れていきます。これ実はね、もう、外向いて結構食ってます、実は。はい、なんとなく分かったでしょ。うん、まあいいんだよ。うん。よし、キャベツをここに入れていきます。で、キャベツ入れます。キャベツ入れます。キャベツを入れて、これを、ふえっと。あ、ふえっと。で、ふえっと。うん。ふえっと。で、こんな感じでキャベツを入れますね。うん。で、このウィンナーちゃんなんだけど、どうしようか、このウィンナーちゃんね、ウィンナーちゃんは、うん。まだ全然食える。まだいいや。これ使うのやめよう。うん。これはまだ早い。うん。うん。よし。うん。うえ、うえ、うん。うん。ウィンナーちゃんはもうちょっと冷蔵庫で熟成させたいと思うよ。それでこれが油入れて、で野菜を炒める。これ野菜をちょっとこう入れて、これ炒める。大丈夫、これ食えるよな。大丈夫な。このもやしがね、古いんだよ。うん、もやしがもうね、1ヶ月ぐらい前のやつなんでちょっと怖いけどね、大丈夫だよね。うん、大丈夫だと思うんだ。火通しゃ何でも食えるんだよ。よし。で、もやし、もっと火を強くしないで。で、野菜はこんなもんでいいね。うん。なんか肉っけ欲しいな。肉っけ欲しいな。なんか肉っけないかしら、肉っけ。あっ。うん。うわ、崩れた。うん。一応ね、こんなのも買ってきたんだよね。牛バラ半額っていうのは、まあ、これはまた別の機会にやろう。よし、しまう。あ、これ使おう、これ。これでいいや、これ。これでしょ、これ。うん。ちくわ、違う。ちくわを使う。これ使おう、これ。ベーコン半額。これね、いっぱい買ってきたんでね、また半額で安かったって。これ使おう。よし、これいいや。よっ。うん。よし、それでまあ、これ炒めていくわけですね。最初にベーコン炒めるんだよね、こういう時って、実はね。うん。ちょっと脳みそが疲れてるんで、お許しください。ベーコン美味しいよね。俺、ベーコン好きなんで。うん。お前が嫌いなものは何かって言うとですね、うん、なんだろう。
2年前の牛肉からよし、よし、じゃあまずこれ炒めていきますね。炒めていって、これ炒めていきますね。うん、そしたらね、ここにちょっとお湯を入れようかな。どうしようかな。ちょっと待ってね、ちょっと待って、考えよう。うん、ちょっと待って、ちょっと待って。お湯じゃなくて水にしたで、これを入れて、で、ここにこの塩ラーメン、これめちゃくちゃ安い、これ5つ入ってね、確か200円しないんだよね、激安のですね、塩ラーメンね、塩ラーメン、これも確かイオンで、これはイオンですね、イオンリテールのあのブランドの塩ラーメンですね。なんか俺もうイオンとさ、イオンと楽天に染まってるよね、俺の生活ってね。ほんと俺もね、食生活ってほとんどね、9割方がね、あのイオンとね、あの9割方がイオンと楽天ですねまあというかもう違うよ。だから食い物は8割方イオンで若干楽天で、服とかそういうものはね、イオンはね使えないんですよ。で、楽天の通販で買うんですよ。なぜか分かります？なんで僕はイオンリテールで服を買わないとかですね、衣料品は買わないんですよ。なぜかサイズがないんですよサイズがないんだよ。よし、デブは大変なんだよ。うん、でこのスープはまた何回も使うと思うので、うん、これはまあいいや。うん、でこうやってお湯に浸してですね、これがと、要するにこれがばらければいいです。ばらければいいんだよね。うん、でまあこうやってベーコンだよ。うん、でこれがですね、こう麺がこうばらければね、大体いいんですよ。まあ、あのおい、あのたら、まあ、ばらけましたね、麺がね。したらばらけたらこっちのものですね。あとはひたすらこうお湯につけていけばですね、ほぐれますので、でこうやってずっと、うん、こう下に完全にやって、で火は最大にしてですね、火は最大にして中のお湯が完全に溶けるのを待つという感じでいいと思いますね。でこういう風にやったところでですね、うん、それでまあ本日の主役はですね、うん、ホイコーローの素半額、これ使わないとやばいんだよ。これね、使わないと本当やばいんで、うん、また影響ほどになっちゃうからね。でこれがですね、いや、この中に入ってるこれが好きなんだよね、具具、この具をですね入れますね。この具はですね、タケノコと、豚肉が入ってますね。この具を入れます。あれ入んねえな、具、よしよし、まあ、これを入れます。ビャンと、これ具なんかさ、この俺なんかこの書き方が好きなんだ、この具って。だから面白いからここに立てかけて具、なんかこれ旗にしてさ、これ旗に、このグーっていうのを旗にしてさ、こう旗にしてさ、なんかさ、あの自分の車の先端にでもパタパタ旗めかせる、なんかあるじゃん、よくさ、なんか、うん、自衛隊の車とかで偉い人が乗ってるとさ、なんか車の脇に旗がついてたりするよね。うん、でもあの旗ってさ、普段からくっつけてるとさ、あの危ないから、偉い人が乗っててもね、一般道路走ってる時は旗つけないでね、で自衛隊の基地に入ってからあの旗つけるって知ってたみたいな。まあいいや、うん、世の中めんどくせえんだよ、うん、お役所の中でもあの自衛隊とか相手が非常に肩書きを重要視するからね。うんうん、だからうん、なかなかいろいろ、うんうん、でまあもうちょいかな、もうちょいかな、うん、もうちょいかな、うん、うん、あ、こんなもんかな。ただこのタレですね、うん、この、うん、ホイコーローのタレが、はっきり言えばこれみりんとですね、あのみりんです、ほとんどみりん、みりんと醤油みたいなもんです。大体このこういう、あの大体この他のタレはですね、みりんと醤油があればですね、大体こと足ります。うん、これ全部入れます。いや、うん、これこういっぱい入れます。皆さん、あ、全部入れちゃいましょう。ちょっとか、うん、
あのちょっとねなんか辛くなっちゃうかなと思うんですけど、基本的にねこれね砂糖なんで大丈夫っす。どんなに甘くなってもどんなにそれそうかみたいな感じですけど、あのね、どんな甘いもんでも平気ですっていう人さいるけどさ、俺さやっぱりあのすごいなと思ったのはさ、タイ、あの東南アジアではね、タイに行った時のさあのドリンクの異常な甘さあの味覚の感覚の全然違い、あれすごいなと思った。あのタイのさあの屋台のさドリンクの甘さ半端ないよね。あれ砂糖舐めてるしかないんだけど、なんか向こうはあれが普通らしくて、あの甘いジュースをさみんな飲んでんだけどさ、なんでさあんな甘いジュースばっか飲んでんの、あの人たちは痩せてるんだよみたいな感じですね、それが俺は嫌いでしたね。これじゃあいただき、こんな感じで出来上がったわけで、これでどうだろう、まあジャージャー麺って言えばジャージャー麺だけどな、あ、これね、あれ、あ、パンツ落ちてる、ラー油とかさ、これ山椒入れると美味しいです。だから要するに麻婆豆腐みたいなもんなんだよ、これ。だからね、今日ね、これ山椒入れるんです。山椒入れるとね、美味しい、これ。絶対美味しい。麻婆豆腐は絶対山椒だよ、ね。おいしい。うなぎは俺山椒ね入れるときと入れないときがあるんだけど、最初からは俺うなぎはね山椒は入れないんだけど、ある程度うなぎの香りを楽しんでから山椒入れますけどね。麻婆豆腐とか結構ね山椒とか効かせるとおいしいよね。俺の身内にねともかくねあのともかく麻婆豆腐が好きだって言ってたけどね、ともかく麻婆豆腐が好きでさ、もう、どこ行っても麻婆豆腐しか食わないみたいな、そんな人いました。楽しいです。へえみたいな。でもあの麻婆豆腐はね、まあ俺はねまあ好きっちゃ好きだけど外であんま食おうとはしないけどね、なんか麻婆豆腐は自分で作ってもなんかそれなりに美味しいものができそうな気がして、こうさ水分が多くて煮込むようなやつって割合さ自分の家でも作っても美味しいんだよね。味の差がさ、料理店とかでさ、はっきり差が出るのはさ、まあ、中華の割合だとやっぱ炒め物だよね。炒め物。だからそういうこと、ホイコーローとかね、炒め物はやっぱ火力が違うからね、なんか、すごいなみたいなのあるけど。まあ、なかなか最近はいろいろ便利にもなったし、なかなか、外でなきゃ食えない本当に美味しいもんってなかなかないよね。あの意外とあの、やっぱ和食系はやっぱり違うとかよく言うよね。あの出汁の取り方とかさ、あのお刺身の切り方とかで全然味が違うとか、グルメな人は言うよね。なんかさお刺身って切り方でさ味が全然違うんだって言うんだよね、グルメの人はさ。俺わかんねえんだよあれ。あのなんかお刺身はね、そのお刺身を切るあの包丁の入れ方一つで味が全然変わるから、だからやっぱ高級店の刺身はうまいって言うんだよね。本当かとか思うんだけどさ、どうかな。まあただ今お刺身を機械で切るからね。知ってた、お刺身ね切る機械ってあるんだよ、きれいに。回転寿司とかああいう業者向けに
あのね、お刺身を切る機会ね、俺初めて見たとき感動したよね。あのさ、うん、刺身を切る機会ってあるんだよ。そう、刺身スライサーっていうのがあるんだよね。うん、これはね、すごいんだよ。だから、うん、この刺身を切る機会に職人が負けてちゃダメだよね、絶対。まあ、まあ、まあ、なかなかこういうのは確率的に切っていくもんだからさ、まあその、うん、でも魚のその形に合わせてさ、歯をそのなんか AI で検知してさ、どういうふうに入れれば一番いいかやるとか言ってたけど、うん、まあ、まあ職人さんはね、一個一個の魚の状態とかそういうのを確認してやっぱ切っていくんだろうから、うん、なんでも機械でできるからね今ね。うん、まあお刺身機械で切るんだぜ。うん、これでさ、うん、シャリ、お寿司のシャリも当然さ、機械で握ってるじゃん、普通にさ、まあ、回転寿司とかでよくやってるじゃん。うん、だからやっぱこの機械の差と、そのプロの職人がやるその味の差が分かる人っていうのはどれくらいいるのかなとか思うよね。うん、うん、まあただ何度も同じ話するようにさするけどさ、飲食って味だけじゃないからね、接客とかさ、お店の雰囲気とかね、うんうん、うん、それがね、それも料金に含まれてて、っていうか接客が一番大事だよね。うんうん、あのさ、行列できるさ、人気店とかいろいろあるじゃん。行列ができる人気店ってさ、ほとんどがさ、うん、接客がうまいよね。接客がうまい。うん、若干例があるけど、やっぱそういうとこはね、持たない。うん、あのね、飲食店で一番大事なのはね、味じゃない、接客。あの、それはね、ラーメン店でも変わらない。うん、まあ僕がさ、まあよく行く某お店なんかはさ、その味もいいし、その量もたっぷりして値段も安いんだけどさ、あんま流行らないんだよ。なんでかって言うと接客が悪いんだよね。うん、ほんと、うん、悪い人じゃないんだけどさ、まず相性がない。相性がないんだよ、ニコニコしてない。いつもブスーっとした顔してさ。うん。で、話しかけても何にも言わないしさ。で、しかも注文を時々間違える。うん。うん。でもね、お店はすんごい綺麗でさ、お店はすんごい綺麗で、うん、清潔だし、味もいいし、量もあるし、値段も安いし。うん。こんないい店なんで流行らないんだろうと思ったけど、うん、これで客が来ないから値段下げるとかさ、でなんかすごいお得なさ、サービス券のスタンプカード持ってんだよ。さ、あのそれをね、お店であの儲けてんだけど、あのほとんどのお客さんがね、スタンプカードを持ってないんだよ。なんかさ、なんかスタンプカードでスタンプを貯めていくと、なんかいろんなサービスが受けられるわけ。トッピングが無料になったりさ。まあ、うん。中華、まあ、まあ、中華屋みたいなもんなんだけど、あんまり、あの、お店に特定するとまずいんで、うん。あの、混むと困るんで、俺しょっちゅう行ってるから。あの、混むと思うんで黙ってるけど、あの、なんかいろいろさ、サービスがつくんで、どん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 。うん。で、それもすごいお得なんだけれども、スタンプカードを持ってるお客さんがね、10人に1人いないんだよね。でもどう考えても地元の人がほとんどだと思うんだけど、お客。うん。結局、
お客さんにさ、スタンプカードを進めないんだよ。うん。俺、そのお店行ってさ、うん。あの、スタンプカード。まあ、俺、スタンプカードって言われたことないもん。うん。うん。スタンプカードって言われたことない。全然さ、あの、ただ注文して、黙って料理作って、で、黙って出して、それで金もらってか、ってそれだけ。うん。せめてさ、スタンプカードお持ちですかとかさ、スタンプカードお作りですかとかさ、うん。それぐらい聞けよ、みたいな感じだよ。うん。俺さ、その店もう何回も行ってんだけど、うん。お店の人がさ、いつになったら俺にスタンプカードを勧めるかさ、面白いから今、確認してんだけどさ、うん。だからスタンプカードの表示がさ、ちっちゃい。だからお店の中にあって、うん。ちっちゃいこんな表示でさ、スタンプカードのこと、なんか、説明書きがあるんだよ、お店の端っこに。で、そこで、その、うん、初めてスタンプカードに気づく人がいて、ただ、あの、スタンプカードありますかって言ったら、あ、スタンプカードもらえますかって言ったら、あ、ちょっと待って、みたいな感じで。で、あの、で、料理作ってる間にスタンプカード渡すの忘れちゃうとかね。うん。で、料理間違えてさ。うん。あれ、大盛り頼んだのに普通盛りじゃないって。あ、作り直してくる。ごめんね。とか言って。うん。一応、うん。注文間違えると、その店主は一応謝る。ごめんね。とか。うん。うん。謝るんだけど、うん。まあ、それで作り直して終わりみたいな感じで。うん、まあただ美味しいし量も半端ないから、まああんまり詳しいこと言うとお店が特定されちゃうんで言わないけどさ、うん、で実際よく話してみるとね、うん、店主もねやっぱ口下手だけですごくいい人で、その店はねお客さんが多いから潰れない。うん、ただあの量であの値段であの味だったら間違いなく大行列的になると俺は思うんだけど、うん、基本しかも交通が悪い便利なところにあるからなるはずなんだけど、いつ行ってもガラガラ。うん、うん、すごい店だよあそこ。うん、どの店か。うん、よし、うん、教えないよこれ、ライドイドとうまいから。うん。すごいんだよね。ご飯とかもすごい量でさ。で、おしんことかさ、いろんなものがさ、あの、生卵までさ、なんか、こう、麦茶とか、ウーロン茶とか、ご自由に お飲みくださいって書いてあって、そこに生卵があってさ、生卵を勝手に食ってくださいとか言ってさ、で山の上のご飯が来るからさ、うん。ご飯が食べきれ、あの、おかずが食べきれないと生卵かけて食えとか。うん。びっくりしたよ。うん。あの生卵無料はでも、近々なくすっつってた。ちょっと厳しいっつってた。うん。昔卵安かったじゃん。1個10円ぐらいでさ。うん。あの頃に始めたらしいんだけど、うん。やっぱだんだん辛くなって。うん、やめたとか言ってたけど、なかなかね面白い親父なんだけどね、よく話すとね、まあなかなか飲食店の経営っていうのは大変だなとか思って。うん、もうでも1ヶ月でも俺も何回って1ヶ月行ってねえな、潰れてねえだろうな。なかなか最近飲食店がいっぱい潰れるって聞いたんで、俺が行ってないってことは潰れたか。うん、まあいいや。はい、以上です。ということで、どうもごちそうさんでした。失礼します。